今日から全面施行された道内初の客引き防止条例、札幌市の指導員による巡回指導も始まるため出発式が行われ、秋元市長らが出席しました。午後7時から行われたパトロールでは、すすきの地区を中心に道警と市の指導員が合同で巡回しました。条例は札幌市中心部の指定された区域で、居酒屋やカラオケ店などすべての業種の客引きを禁止するものです。違反行為をやめない場合は5万円以下の過料、名前などを市のホームページで公表するということです。